夢日記。世界のあり方を決める会議。気がつくとホテルの部屋にいた。内装は普通のビジネスホテルという感じだったが、広さが結構大きくて、自分以外に2人の若い男が部屋でくつろいでいた。自分も17歳ぐらいの体に戻っていて、雰囲気的にはすでにこの部屋に何連泊かしているような、部屋の散らかり方と馴染み方をしていた。夕食まではまだ時間があったので、自分はベッドの上に横になり、ご飯までの時間を過ごすことにした。自分以外の一人は日本人のメガネをかけた男で、テレビゲームをやっていた。もう一人は容姿は忘れてしまったが、部屋を行ったり来たりしてせわしなく動いていた。そうこうしているうちにご飯の時間が来たので、食堂へ行こうとしたが、金縛りのように体が自由に動いてくれなくて、いつの間にか暗くなりだしたぐらいの時間の駅のホームにワープしていた。ちょうど目の前には電車があったので、反射的に電車に乗り込むとすぐにドアが閉まってしまい、自分は荷物をホームに置きっぱなしにしてしまったことに気がついた。電車はすでに発車してしまったが、もしかしたら一番後ろの車両に行けばホームに置いてある荷物を取れるかもしれないと、よくわからない発想をして電車の最後尾まで向かった。最後尾には変な格好をした人ばかりが乗っていて、それを見た時に自分は超能力者だったことに気がついた。すると自分の意識がホテルの中でゲームをしていたメガネをかけた青年に映っていた。場所は国立公園のような広大な草原で、目の前には人間のような形をした宇宙人が2人いた。直感的に我々がこのホテルに来たのはこの宇宙人を倒すことだったと悟ったが、本能的に正攻法ではとても勝てる相手ではないことが分かった。そこで彼は赤い液体が入ったカプセルと青い液体が入ったカプセルが入った透明なケースに変化した。宇宙人は余裕な感じで立ったまま何もしてこなかったが、赤い液体と青い液体が完全に混ざり合った瞬間に、半径数キロメートルまで響くようなティーンという金属音とともに、あらゆる生命体を染み追いやる白い玉が出来上がっていた。宇宙人2人はそれを見た瞬間にキビスを返して逃げようとしたが、後ろを向く姿勢をとっただけですぐに血ヘドを吐いて倒れて死んでしまった。しかしこの白い玉はあらゆる生命体を染み追いやる玉なので、メガネをかけた青年も死んでしまった。するとまた自分の肉体に意識が戻ってきて、自分は先ほどのホテルのエレベーターに乗っていた。中にはエレベーターボーイが乗っていて、自分に何階ですかと聞いてきた。自分たちがいた部屋は5階にあったので、5階をお願いしますと言うと、50階ですねと言ってきた。いや、5階ですと返すと、50階ですねというので、5階をお願いしますともう一度言うと、エレベーターボーイは黙ってボタンを押した。そのエレベーターは5階を過ぎてもぐんぐんと登っていき、本来の最上階の階数を過ぎてもさらに登って50階に到着した。エレベーターから降りて超高級な装飾が施された廊下を歩いていくと、その先には中規模なホールがあった。そこでは世界のあり方を決める会議が開かれるらしく、ホールの中にはすでに何人かがいたが、その姿を見た瞬間に絶対に勝てないという圧倒的な力の差を感じてしまい、すぐにエレベーターに戻ることにした。例えるなら RPG ゲームのレベル1の主人公がいきなりラスボスの城に送り込まれたような感覚だった。戻っている途中の廊下でも宇宙人クラスのヤバい人間とすれ違ってしまい、バレませんようにと願ったが、すぐに見破られてしまって、走ってエレベーターに乗り込んだ。エレベーターの中は人がぎゅうぎゅうに詰まっていて、感覚的にこれ死んだ人だと分かった。みんな静かで穏やかだった。5階に戻る間にぎゅうぎゅうに詰まっていた人たちはお米の研ぎ汁のようになってどこかへ消えてしまっていて、そのままエレベーターに乗っていたら目が覚めました。最後まで見てくれてありがとう。また見てね。チャンネル登録お願いします。